タヌキ。春2月、陸奥の国にタヌキあり、人となりて歌を歌う。日本書紀の一節である。古来より人に化ける怪しい動物として考えられていたタヌキ。民は昔話、伝承などに多くの逸話を残している。その中でも特に霊力が高く、神としても祀られ、ジブリの平成たぬき合戦ポンポコにも登場したおたぬき様を紹介する。犬神刑部。四国一の神通力を持つと伝わる伊予の国の化け狸。松山騒動伊予800矢狸でも有名である。犬神刑部はもともと松山藩に長く仕えた守護神であった。西暦1732年、享保17年、かつてない大飢饉に襲われた松山藩は、幕府から多額の救済金を借りていた。この金に目がくらんだ松山藩の家老、奥平久兵衛は、お家乗っ取りの謀反を企てた。謀反を企てる久兵衛にとって、犬神刑部は最大の邪魔者だった。そこで、後藤小源太という刺客を放ち、たぬき退治に乗り出した。この小源太は、犬に育てられたという嫁を生かした神面乳母玉の太刀を操る秘術の使い手で、犬神刑部をはじめ800矢狸の総力をもってしても力及ばず、ついに犬神刑部はタヌキたちに危害を加えない代わりに、もしも小源太が窮地に陥った際には、タヌキが霊力をもって守護するという約束を結び、心ならずも謀反の一味となり、お家騒動に巻き込まれていくことになる。城内は乗っ取り派と忠臣派に分かれ大騒動。タヌキたちも忠義と約束の板挟みの中、化かし合い合戦を繰り広げた。そんな混乱の中、忠臣派はかの豪傑伊能武太夫を味方に引き入れることに成功。武太夫は次々と乗っ取り派を成敗し、名刀菊一文字で小源太を討ち取った。そしてついに犬神刑部をはじめとする800矢狸は、武太夫の持つ木槌により神通力を失い、熊三条の狭い洞窟に封印された。犬神刑部たちはその後、松山藩に長く伝えた功徳に免じて罪を許され、現在も残る山口霊神社に祀られたということだ。緊張狸、緊張大明神。義理がたい阿波たぬき合戦の主人公。西暦1837年、天保8年、阿波の国被害ので、人間にいじめられていた緊張は、染め物屋の主人、茂右衛門に助けられた。緊張はその恩を返すために、染め物屋の守り神として、店のために尽くし、店を訪れる人々の益を見、病気を治し、店は大繁盛した。
しかし狸としての位を持たなかった緊張は、その位を上げるべく、津田浦の化け狸、六右衛門に弟子入りし、修行することとなった。緊張は厳しい修行の中でめきめきと才覚を発揮していった。緊張の才能を手放すのを惜しんだ六右衛門は、娘の婿養子として緊張を手元に留めようとしたが、染め物屋の主人茂右衛門への恩義と、人を化かして物を奪うなど悪い噂の絶えない残虐な性格の六右衛門を嫌い、これを拒んだ。六右衛門は緊張を手放せば、いずれ必ず自分の敵になり立ちはだかると考え、今のうちに始末しておこうと家来と共に緊張に夜襲をかけた。不意をつかれた緊張だったが、命からがら被害のへ逃げおうせ、非道な六右衛門を迎え撃つべく仲間を募った。そして緊張軍総勢600匹余り、六右衛門軍総勢600匹余りが対峙した。阿波たぬき合戦と呼ばれる戦いが幕を開ける。死闘は3日3晩に及び、空はタヌキたちの断末魔が響き渡り、川はタヌキたちの血で真っ赤に染まった。そして川底はタヌキたちの死体で埋め尽くされた。壮絶な攻防の末、緊張は六右衛門の首に食らいつき食い殺した。しかし緊張も致命傷を負い、間もなくその命の灯火を消した。緊張を憐れんだ染め物屋の主人茂右衛門は、緊張のために小一位を授かり、緊張大明神として阿波の国被害の後に祀ったということだ。田三郎狸美濃山大明神。変化妙義日本一と称された四国狸の総大将屋島のハゲ狸。その昔、狸が矢傷で死にかけていたところを平重盛に助けられた。狸はその恩義から平家の守護を誓った。その狸の子孫が田三郎狸だと言われている。平家滅亡後、田三郎狸は屋島に住み着き、唐の祖鑑真が屋島寺を改装した際には、盲目のために難儀する鑑真を田三郎が案内し、弘法大師空海が霧の深い山中で道に迷った際にも、老人に化けた田三郎狸が案内したと言われている。また、屋島に戦乱や凶事が起きそうな時には、いち早く屋島寺の住職に知らせたと言われ、そうした経緯で田三郎狸は屋島寺の守護神となった。田三郎狸を慕った若い狸たちは屋島寺に集まってきた。この若い狸たちに田三郎狸は源平合戦の現実を披露したり、学校を作り勉学を施したとも言われている。阿波たぬき合戦の際には、緊張と六右衛門の戦いの後、
双方の二代目同士によって弔い合戦が始まろうとしていたが、田三郎狸の仲裁によって収められている。近代でも日清戦争、日露戦争の際には多くの子分たちと共に満州へ出征し、大量の小豆の粒を兵士に変えて敵陣に向かわせ、日本軍に勝利をもたらしたとも言われている。現在は屋島寺の境内に本尊十一面千手観音の御申し狸美濃山大明神として鎮座している。